僕はあの 3D も綺麗だからね、画面やっぱだし、やっぱその今回ボイスが入ったりとか、うん、動きがやっぱりちゃんと見えたりするじゃないですか、臨場感あっていいなって。あ、じゃあ僕 2D モードします。あの位置関係が分かりやすいのと、やっぱり早いですね、クリアするまでの時間が 2D モードは。確かに早いね。コマンド選択をこうやって戦術をやっている感じもすごい 2D ありますよね。昔ながらのって嬉しいです、うん。堀さんは基本的に戦いたくないっていうのが答えなんじゃない？あのね、いや僕ね、基本的には叩くのが好きなんですよ。あ、魔法より。確かに。あの僕叩くのが好きなんで、叩き合いがあるモンスターってことで、トロルとか戦いたいですね。トロルコンボを持ってますからね。堀さんとトロルの殴り合いってことですね。そうですね。前まで避けながら足をバンバン叩いて。僕はそしたらあれかもしれないです。キングスライムとかちょっと戦ってみたいかもね。いや、切れるの？あれ切れなそうじゃないですか。こう自分で切ろうとしたら歯は通るのか通らないのか。あ、じゃあリアルじゃないか。いや魔法で戦う。あ、そうですね、うん、キングサイドもちょっと戦ってみた、はい。スライムナイトに乗るともうスライムナイトの方が本当血がついてるんですよ。そのね、かわいさあるね。かわいかった、ね、あれはかわいかった。あれ乗って本当にちょっと心が痛むんですよ。乗りたいですね、はい。僕はキラーパンサー。あ、キラーパンサー、あの速いし、うん、音楽もあの、うん、ちょっとエイトな感じが出ててすごく楽しい。疾走したいですね、世界。僕は野宿ですかね。なんか知んないけど野宿楽しいですよ。まあなんかね、あの薪とかで寝たりとかね、そうそうそう、みんなでキャンプしてるから楽しそうですよね、うん、楽しそうですね。やっぱり野宿。いや、あのベッドで寝たい。で寝たいから僕は宿ですかね。すごい、どこだろうな。奥命の大樹。あ、あそこ。あそこ、うん、もう空に浮いてる木のね、うん、あそこまず浮いてるところ行ってみたいし、木しかないんですよ。もう緑あふれてすごく良さそうだ、ね。じゃあソルティクの人来ますかね。あ、バカンス的な。バカンス的な海辺のビーチ的なカジノもあるみたいな。あ、すげえ楽しそうですね。ベロニカさんがお気に入りですね。ちっちゃくて可愛くて。うん。頑張り屋さんでね。背負ってるものも大きいですからね。これはプレイしてぜひね、楽しんでほしいですよね。はい、僕は今回、ね、あの、S で、うん、好きになった、改めて好きになったのはセーニャなんです。あ、セーニャ。なんか最初はあんまりちょっとセーニャ好きじゃなくて、うん、なんかうじうじしてるし、声がついて、声がついて、そう、あの、あ、こういう子なんだっていうのがすごく伝わって、すごいセーニャ好きになりました。はぐれまたですかね。今自分で設定して言うのもあるんですけど、すごい経験値もあるんですよ。やっぱ嬉しいですよね。逃げられなければ。そうそうそう。でもお気に入りのスライムって言ったら、それはスライムじゃない。あ、そう。もう王道な。あ、持ってますか、ね、でもそう、王道なこのスライムやっぱ可愛いですよね。本当に。これアイコンだって、ドラクエ。ぜひ、一押しです。はい。そうですね。僕はやっぱりですね、ルーラですかね。一瞬でどこでも行ける自分なんですけども、今回ドイツ行っても、まあ、飛行機結構長かったんで、それも一瞬で来れれば、とても嬉しいですよね。はい。ルーラを使いたいです。はい。僕はやっぱり考えたんですけど、いろいろホイミかな。あ、ホイミ、うん、やっぱり疲れることも多いし怪我することも多いんで、堀さん怪我された時に僕がホイミって。あ、優しいですね。優しいです ね。なので、あの、世界中に優しくしたいんで僕はホイミです。